Get ready for Your dream home. launch episode. Navigator Hikaru Kana. みんな、こんにちは。株式会社シラクの公式 VTuber はかるかなだよ。また予算オーバー？なんで完成が遅れるの？実は建築プロジェクトの7割近くがこの悩みを抱えてるんだ。でも大丈夫。今日の動画でその原因の8割を占める2大要因と明日から使える具体的対策を完全マスターできるよ。もふ、公式 LINE 始めたで。要件定義の曖昧さ。まず最初の敵。要件定義の曖昧さ。これはね、同じ言葉でも人によって全然違う絵を描いちゃう現象なんだ。例えば、広くて明るいリビング。セシュさんは20畳以上で南向き窓3面をイメージしてたのに、建築家さんは天井高3メートル、窓面積率 30% で設計しちゃった。実際にあった失敗談を紹介するね。セシュさん、シンプルでモダンにしてください。建築家の人。了解。装飾ゼロ。完成。刑務所？原因は？ A さんのシンプルは洗練された引き算の美。でも建築家は足し算しないと解釈。解決策は？じゃあ、曖昧さを数値と画像に変える3つの武器を紹介します。1、要件定義書。1つ目は要件定義書。5W1H プラス数値基準で書くんだ。広いから LDK25 畳以上。明るいから中間照度500ルクスみたいにね。2、ユーザーインタビュー。2つ目、家族全員への深掘りインタビュー。朝起きてから寝るまでの動線を全部聞いて、本当のニーズを発見。3、プロトタイピング。3つ目、VR や模型で着工前に住んでみる体験。手戻りが平均 40% 削減できるデータもあるんだよ。もしみんなの体験で建築家さんとか設計段階でみんながこれ伝わらなかったっていう体験があったらぜひコメントで押してね。次の題材はスコープクリープ。これ小さなついでが巨大モンスターになる現象。バタフライエフェクトみたいな感じかな。発生メカニズム。ちょっとウッドデッキも。で、プラス 5%。エコカラット追加で。で、プラス 3%。照明グレードアップ。で、プラス 8%。気づけば予算 1.8 倍。なぜ起きる？実は要件の曖昧さが土壌になって、これも入ってるよね、の連鎖が始まるんだ。でも、変更的じゃなく味方にする方法があるよ。それは変更管理3点フレーム。ステップ1、変更要求書。まず、何を、なぜ、いくらを必ず文書化。口約束は現金。ステップ2、次に、3つの影響を数値で見えるか。コスト何万円、工期プラス何日、品質への影響は何ですよ。これを明確にします。ステップ3、合意承認。最後に、この影響を受け入れますかとサイン付きで確認。成功事例。この仕組みを導入したある工務現代建築設計の最前線では
パラメトリックデザインが新たな可能性を切り開いています。建築プロジェクトのデータマネジメントとテクニカルコンサルティングの専門企業、株式会社シュラクが提供するライノセラスグラスホッパー集中トレーニングコース。わずか2日間で基礎から実践、応用まで習得できます。建築設計者、学生、フリーランス建築家の皆様に 3D モデリングの革新的ワークフローを身につけ、設計業務の効率化と創造性向上を実現しませんか？今すぐお申し込みください。定員8名様、先着になります。成功事例。この仕組みを導入したある工務店は、追加工事の利益率が 15% アップ、変更が計画的な価値向上に変わったんだ。さあ、今日の内容まとめます。1、曖昧な言葉は数値と画像に変換。2、変更は3点フレームで管理。3、最初の対話がプロジェクトの8割を決める。実践チェックリスト。明日から使える5つのチェック項目。まず、要望を数値化できてる？家族全員の意見聞いた？変更ルール決めた？プロトタイプ作った？文書で残してる？最後までご視聴いただきありがとうございました。今日の内容が役に立ったら高評価とチャンネル登録お願いいたします。皆さんの建築のお悩みとか実際の経験談があればコメントでぜひぜひお待ちしております。次回は照明計画や間取りについて取り上げようと思っています。リクエストもお待ちしております。では、はかるかなでした。バイバイ。ご視聴ありがとうございました。少しでも気に入っていただけた方は、ぜひグッドボタン、チャンネル登録お願いします。